朝活将棋クエスト一人で練習、今日もやっていきたいと思います。爪チャレランですね。先ほどは、棒銀のですね本があるんで、ちょっと棒銀対策、雁木と嬉しいのりを一定損、角換わりのやってたんですけど、もう覚えることが多くて、棒銀ってこんだけ覚えることが多いんで、まあ単純に棒銀で攻めていけばいいわけじゃないです。相手の戦型に対してどういう攻め方をしないといけないかっていうのを本当暗記しないといけないことが多すぎて、将棋はね本当に俗に言う修羅の世界っていう風になりますから、終盤力だけ身につけてある程度勝てるんだったらそっちの方が実は楽なんじゃないかとか思ったりはするんですけど、ちょっと頑張りましょう。2二玉か、馬が効いてるから、銀打って金ですね。いやー、自分のね好きな戦法というか、自分の好きな戦法で行くっていうのだけでいいっていう問題でもないでしょうし、まあ流行りのスタリハとかもありますからね。あれ、あれどうだ、読めないんだけど、馬で突っ込んで銀で上がって、あれ、あ、桂馬か。いきなりねこれをポンって見せられても流れってのがあるからねって僕は思ってますよね。まあ言い訳ですけど、銀で同金だからね、まあ、そこら辺のためもう愚直に積み重ねるしかないですよね。銀打って同金で馬ね、愚直に地道に積み重ねるしかないなってのを思ってるんですよ。それが一番の近道ですよ。自分の好きな戦型でどうなるかってのはやっぱりいろいろありそうな気はしてるんですけどね。ちょっと怪しい、詰め方絶対間違えてる、詰め方絶対間違えてたな今の桂馬。しっこ引くか、しゃあこうか、角がダブルで効いてんのか。まず最後無駄なこと、あ、4球だ、いいじゃないですか。いつも5球とかなんで、目標は4球以上にいけたらいいですね。3とか2とか、さあ積み重ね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 、馬か、角が効いてるから飛車ですね。これね、利きのねところをまず見るっていうところの力がつかないと正直どうしようもねえなと思ってるんですけど、まあなかなかね今みたいに桂で2個詰めるっていうのはそうそうないパターンだと思うんですけど、さてさて、これね、このなんか飛車が2段目っていうんですか、結構困りますよね。守備に飛車とか竜とかが入ると結構いつもしんどいなと思いますね。まずそいつをどう剥がしたのかなっていうのが自分の中で一番最初に来ましたね。やっぱね、まず飛車と角の利きを見とかないと、今これトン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 ってクリアしてますけど、相手の飛車と角の動きが全部把握できてるかって言ったら結構微妙なんですよね。あらら、アホ、うかつ、うかつ。でも気持ちを切り替える。竜で寄せて金金ですね。よくあるパターン。これも筋っすからね。銀で打ってその後飛車ね。もういかに手筋を覚え、なんかそっちの方が楽なんだろうなと思ってんすよ。何かしらを手筋を覚えていくってやつの方がですよ。あーでも4球だ。じゃあ次は、爪チャレですね。行きましょう。まず把握して30秒ギリギリで解ければいいですから、状態を把握してから、ただ結
構むずいっすよね。流儀ってどう、全然読めないよ。これ詰むんすか、ちなみに。ちゃんと、いや、わかんない。めっちゃ 初手から難しいと思ってんすけど。6三竜ってしたら同玉で終了っすよね、攻めが。攻め駒が6四竜と、あと歩がありますけど、桂、銀、金か。6一銀ってして、竜で上がって、合駒されて金的なことなんですか？桂馬とかで。こういうことかい？こういうことかい？いやー、今の右、そうね、これ7二に先金打って、まあ一緒か。なるほどね。じゃあ次行きましょうか。穴熊ってるパターンですね。これ金打つだけで OK なのかな。馬が効いてなかったですもんね。さあ次、一回失敗したから、おこいつこんなレベルやぞっていうふうに思われた。飛車をうまく生かしたいですね。飛車をうまく生かすにしても、角打って竜行って金行って、絶対違いますよね。いや、わかんない。3四桂かな。3四桂って言ったら、3四桂に関しては3二金ですかね。3四桂、3二金で、3二で角打って同玉の銀。違うな。3四桂、3二玉。3四桂で3一かな。3四桂、3一玉。そしたら銀で、3二で、竜で、銀打ちゃ詰まっちゃうから、3四桂、3二玉。銀打って詰まる。そっちに逃げるんだ。なんかそれだったら逆にイージーな気が。そうでもないか。そうでもないかい？なんかめちゃくちゃ無理やりなことしてる気がする。結局詰まないじゃん。あれ？桂は合ってると思うんですよ。で、桂打ったら、こっちにずれんのか。こっちのパターン。でもまあ、竜で鳴って同金ってして、で銀して角打って銀か。角打って銀って逃げれるんですっけ。ダメか。桂が違うのかな。桂3一竜で上がるのが違うのか。銀打って角打って下がって竜く、桂打って角打って、でもさっきこれやりましたよね。やってないかい。銀打って金か。あれ、なんでさっきこれが、文句言うの。一発目で解けばよかったんですよ。銀打って同桂ですよね。馬が入ったところで意味ないですよね。なんか一手だな。読み切ってから行きたいんですよね。まあこれはイージーですね。
うん、馬攻めしたいっすよね。角打って同玉のパターンだったら金で詰めれるんで、横に多分これでこういったら詰めるんだっけ。ちょっと難易度が若干難易度が高かった気がする。さあ次イージーだとか言うからそういう風になるんですよ。あっ、おや見てなかった。何がイージーよ、もうないっすよね目としては。これだから、はあ、ため息が出る。かといってですね、初手6一角、6一角って打ってばよかったのか、銀じゃなくて。超イージーじゃん。イージーっていうのは武井壮さんですね、ちなみに。武井壮さんめちゃめちゃ尊敬してる。尊敬してる人の言葉を使う。さあ次、竜で鳴ったら一発か。角とか角も効いてないですね。常にね、角と桂のね、角と香桂と角桂飛車の効きはねチェックしておきたいと言ってね。全く読めない。いや、全然読めません。これは、金で3四金同玉で終了っすよね。歩上げてどう、銀下げて5三銀同香同玉でそっから続かないっすよね。あー、もしかしたら4二竜か。4二竜ってなったら逃げ場所はないんじゃないかい、もしかしたら。こういうで、こうか。あー、このね4二竜っていう発想とかがなかなかできないんでね、ちょっとねもっと突き詰めて頑張っていきます。